調べましたよ。はい、私のラブソング編第1話ではですね、ラブソングカーニバルというイベントに向けて、それぞれのメンバーが新曲を作り始めるお話が描かれているのですが、うん、今日はあなたと一緒にこの場でしずくちゃんのストーリー1話を一緒に見たいと思います。嬉しい。いいんですか。はい、うん、それでは早速ストーリー1話を見ていきましょう。かおり、はい、VTR の振りをお願いします。はい、それではみんなで見ていきましょう。こちらです。メンバー全員ね、メンバーカラーのこれも可愛いのよ、あるんですよ。全員もちゃんとね、これエモいんじゃない？これエモい。あ、エモい。エモいのか。これエモい。あ、エモい。あ、エモい。本当に素敵だった。あの二人がちゃんと幸せになれてよかったよ。あゆむさん、はい、ハンカチです。エモい。ありがとう、しずくちゃん。泣いちゃったんだね。あのハンカチには笑顔になれる魔法がかかってるんですよ。いいこと言うやん。涙止まりましたね。あ、本当だ。しずくちゃんが映画と同じセリフを言うからびっくりしちゃって。なるほどね。素敵なセリフですよね。さすがですね。そうだね、取り入れていくという。すごく素敵なシーンだった。てか、私服かわいいんだね。私、こんな風に印象に残るラブソングを作りたいんです。なるほどなるほど。スクールアイドル史に残るくらい心を揺さぶる曲を。おお、これで生まれたのがあれなんだ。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 素敵な女の子のラブソングにするの。さすがやな、しずくちゃん。実はまだ悩み中です。悩んでるのね。ちょっと子なのか、大人びた子なのか、元気なのか、セクシーなのか、謎のある子。ヒントが欲しくて、今日もあゆむさんに映画に付き合ってもらっちゃいましたけど。なるほど、なるほどね。必要な余地ありですね。だ、ね、悩んじゃうよね。それだけパターンが出てくるのって私からしたらすごいことなんだけど、しずくちゃんにとってはまだ足りないんだ。全然足りません。他にも使命感がある子、辛い過去がある子、愛にあふれる子、物静かな子、あとはいたずら好きな子や素直な子。そう、それだけいてもまだ足りないの。まだこれって子に出会えていません。お、なるほどなるほど。そうなんだ。とかうなずいてる。ゆむさんみたいな女の子もすごく素敵ですよ。こういうことさらっと言うのがしずくちゃんなんですよね。心が綺麗。可愛い反応も。私、今のしずくちゃんのコメントしちゃった。そうですか。あ、エモい、エモい、エモい。